優秀な学生を一人でも多く育てたい。白鴎大学には1986年の開学以来30年以上続く独自の学業特待制度があります。将来の目標に向かって高い意欲を持って努力を続ける学生の経済的な負担を少しでも軽減し、安心して学業に専念できる環境を整えており、毎年在学生の3人に1人が学業特待生となっています。学特生になるとメリットが2つ。1つ目は4年間の学費合計額が一般学生と比べて最大180万円も減免されます。図のように教育学部の場合、一般学生の4年間の学費合計額は448万円に対して、学特生は268万円となります。2つ目は減免された費用を資格取得や留学などの資金に充てることで、さまざまな夢へのチャレンジの機会が生まれます。そして多くの学生たちが夢の実現に挑んでいます。この先輩は資格取得の課外講座を受講し、なんと合格率 15% といわれる宅建の試験に見事合格しました。その他にも公務員試験対策講座を受講したり、半年間の長期留学も実現できたという学生が充実した大学生活を送っています。白鴎大学の学業特待制度は、大学で積極的に学びたい学生の思いに寄り添い、経済的に支援してくれる制度なのです。